北海道でも人気の高い美瑛エリア。今回は旭川駅を拠点に半日観光した際の注意点を3つご紹介。ご覧の通り美しい青い池ですが、1、バスの往復で2時間半取られる。2、バスの場合最終便が早い。3、電波が悪いのでタクシーなど戻りの代替手段を現地で手配するのは難しい。ですので朝から回る、あるいはハイヤーを予約するなどして事前に交通手段を確保するのが賢明です。他のスポットを回る時間がなくなった私は泣く泣く16時台の最終バスで旭川駅に戻り、名物の旭川ラーメンや新子焼きを堪能する時間に切り替えました。評価の高い八屋さん、新子焼き発祥の店銀猫さんは本当におすすめ。これから現地に行かれる皆さんは事前にしっかりスケジュールを組んで魅力いっぱいの旭川美瑛エリアを満喫するようにしてくださいね。